前は止まる杉屋に消えたんだけど、なんかパッドがもうなくなって金属が削ってるような感じ。その音じゃないね。じゃないの。もっと綺麗なジャダーだもん。もう一度ね。すごいな。これじゃ、走る気にならないでしょ。ならない。